はい、こんにちは、原田農園です。11月ですね、6日、水曜日です。今日はですね、ちょっとニンニクのですね、定食作業をそろそろしないといけないということでですね、ブロッコリーのですね、横、プラチナコン貝を定食していたところですね、先日後期作業しておりますので、そちらの方ですね、今から、こちらのですね、ハンナの、EC メーターとペーハーメーターですね、はい、EC メーターとペーハーメーターを使ってですね、ちょっと土壌診断、簡易土壌診断してですね、その後、肥料とかですね、あと石灰、あと熔リンですね、ニンニク、玉ねぎはですね、熔リンがちょっと必要となりますので、熔リンの方ですね、ちょっと散布作業の方していきたいと思います。で、また後期作業してですね、マルチの方をかけていきたいと思います。はい、それでは今日も頑張っていきましょう。はい、今こちらですね、ハンナの、EC メーターとペーハーメーターですね、設置して、まあ、あの1箇所だけだと、ちょっと偏るんで、何箇所かに分けてですね、ちょっと計測、測定していきたいと思うんですけど、今ですね、ペーハーメーターの方が 6.5 ですね。で、EC の方が 0.03 ということで、まあ、肥料分ちょっとね、もうほとんどないみたいな状態でちょっと表示がありますね。で、ペーハーは 6.5 ということで、ニンニクはですね、6から 5.5 ぐらいがですね、ちょうどいいという、ペーハーですね、がちょうどいい感じになりますので、ちょっとペーハー高いんですけど、まあ、もう石灰をまくとですね、さらに、これより、7付近に近づいていきますので、もうこのままでですね、6.7 ですけどね、これで、ちょっといっていきたいと思います。ということでですね、石灰はまかずにですね、コメリの微量要素入りの、肥料とですね、あと熔リンの方ですね、散布の方をしていきたいと思います。はい、今ですね、ちょっと場所を移動してですね、測定していますが、ペーハーメーターが 4.9 ということで、かなりですね、酸性に近づいております。もう場所がちょっと変わるだけですごく違いますね。ちょっとまああの土壌自体があんまり湿ってないからかもわからないんですけど、ちょっと今 4.9 で、EC が 0.07 ということで、ちょっとですね、酸性に傾いてますんで、やっぱり石灰の方をちょっと散布して、肥料も入れてですね、ちょっと作業の方を行っていきたいと思います。はい、今日ですね、散布するのは、今から有機石灰ですね、ちょっと5付近だったんで、ちょっと中性に近く持っていくのに、有機石灰ですね、ちょっともうすぐ定食しますんで有機石灰ですと、あとですね、いつも使っているコメリのですね、野菜専用の肥料、あとこちらですね、玉ねぎと、ニンニクとかはですね、熔リンがちょっと必要になってきますんで、リン酸駆動計算が入ってですね、流状熔リン、こちらの3点をですね、散布の方をしていきたいと思います。熔リンは、20キロもいらないんですけど、まあ20キロ散布してですね、ちょっと有機石灰はちょっとペーハー見ながら2袋ぐらいですかね。で、野菜専用の肥料はですね、20キロから40キロ、2袋ぐらいですね、サンプル方していきたいと思います。はい、それではやっていきます。サンプルしていきます。はい、次に、肥料を散布していきます。コメリのですね、微量要素入り肥料、
はい、今ちょっと昼休憩もう終わったんで、野菜専用の、肥料とですね BM 用林を、散布しました。結局ですね野菜専用肥料はですね、20キロ1袋と、もう少し使ったんで25キロですね、散布しました。で BM 用林の方がですね、15キロほど、散布して、まあ大体自分で目分量で、散布したんで、まあ多分いいと思います。はい、ちょっとここの面積が、正しくわからないんで、とりあえずですね、ちょっと感覚で、肥料と BM 用林散布しました。帰ったらですねちょっと、石灰は結構量をまかないといけないっぽいんで、ちょっとトラクターでですねコンポキャスター使って、雪石灰の方、サンプルの方していきたいと思います。はい、昼の作業は以上です。お疲れ様でした。はい、こちらですね、玉ねぎの苗を作っているハウスなんですが、今日からですね玉ねぎの苗を出荷し始めました。まあ、大きさはぼちぼち大きい感じでいいんですけど、ちょっとですね最後に、ちょっと大きくするために液肥をやった、その液肥がですねちょっと焼けてしまってですね、ネギの上の方がちょっとベト病になったような感じで、ちょっと白く点点点点という感じでちょっとなってしまってます。ちょっとそれがいけなかった点ですね。右側のもみじサンゴの方は、片側先にあったんで、もみじサンゴの方がちょっとそういう状況で、左側の、紅ですね赤玉ねぎの方はそんなに、白くなっているような感じではありません。今日からですね、徐々に数を数えてですね出荷の方していきたいと思います。はい、玉ねぎの苗の状況は以上です。はい、今出荷しているもみじ3号のですね、玉ねぎの苗はこのような感じです。少しですねこの上の方をちょっと白く点々点となっている感じがわかるかと思いますけど、ちょっとそこは失敗したくらいですね。あとは大きさと長さですね。長さは20センチ40センチぐらいの大きさになってますね。こちら100本です。100本を束ねてですね、新聞にくるんで出荷の方しております。はい、こんな感じで玉ねぎの苗ですね、出荷の方しております。はい、今日はですね夜は、帰ったらちょっと昼にですねニンニクの補助を、肥料散布したんですけど、そちらの方にですね、雪石灰ちょっと散布する予定にはしてたんですが、まあ、あまりにも、暗くなりすぎてですねちょっと作業するのもちょっと微妙だったんで、帰ってからですね明日、スーパーの方に出荷する100袋のネギを、今最後詰めております。はい、という感じですね。また明日はですね朝から、キャベツの、収穫作業出荷作業ですね。で昼はまた、トラクターで、今日できなかった雪石灰の散布作業などをしてですね、ニンニクの、定食作業ですね、こちら、準備をしていきたいと思います。
はい、今日の作業は以上です。お疲れ様でした。